こんばんは。こんにちはか。どうも。あ、お城も水隠してるよ。アイワードツ。散歩行こう。散歩。雨降ってないかな。大丈夫かな。行こうか。おはよう、まいちゃん。おはよう。じゃあ行こうか。雨降ってる。え、雨降ってる。軽く雨降ってんじゃん。え、雨降ってんだけど。ちょ。雨降ってんだけど。いっか。うわ、雨降ってんじゃん。最悪。まあ、雨を取ろう。じゃ。うわ、最悪。雨じゃん。霧雨だよ。曇りだったらよかったのにな。何撮ろっかな。今日は動物いるかな。雨だから鳥もいないわ。何もいないな。あ、カモがいる。カモがいるな。何撮ろっかな。なんかいい素材ない。雨の日に撮ると面白くなる動画あるかな。なんかあるかな。雨降ってるね。フリカツさんね。雨の何かを撮ろう。雨の何か。うわ、これ絵になるじゃん。これなんか絵になりそうだな。これ撮る。
これなんか絵になりそうじゃない？電車か。後ろビルすごいよここ。全部ビル。ただね、写真で撮るにはいいんだけど、ビルって動かないから、あの、面白くなんないんだよ。静止画に向きなんだよね、向こうは。夜景とか綺麗だよ。なんかね、素朴なものでいいものを見つけないとな。風があったりね、動きがあった方がいいんだよ。なんか果物とか、なんかいいのないかな。なんか身近にあるものでかっこよく。西新宿5丁目だね。中野坂上とかの方。どうしようかな。素材を見つけるのがね。水たまりとかにね、ポチャポチャ。水たまり取るか。でもそこまで雨降ってねえしな。半端なんだよな。団地とかね。水たまりを取るでもかっこいいと思うんだけどね。なんか面白いもん探そう。要は動画だから動きのあるものを撮らないと意味がない。動きのあるもの、動かさなかったら写真と一緒だからね。近所にあるもので動きのあるもの。おはよう。室内撮影でもよかったかな。部屋の中でお風呂とか撮ってもいいかもしんないな。雨に濡れたゆうくんって誰？雨に濡れたゆうくんって何？遊具いいね。ああいいね。雨に濡れた遊具か。いいね。いいね。公園行くか。いいね。それ行こう。公園行こう。いいね。ナイスアイディア。で、今から公園行って撮影しようか。雨に濡れた遊具いいかもな。グッジョブ。雨に濡れた遊具。雨に濡れた遊具はちょっとエロいね、うん、それはいいアイデアだよ。それはいい感じのアイデアだね。遊具探しに行こう。おっすー。雨に濡れた遊具か。遊具のところに行きます。まだあるかな、あそこの公園。寒い今日。冷たいわ風が。
こういうのとかいいんだよね。こう風になびいててこう揺れてる葉っぱとかいいんだよね。アップで撮るとこういう感じで、こういうの絵になる。スローモーションとか撮るとね、人が持ってない視点をどれだけ持つかだから。タンポポ、猫じゃらし。あ、すげえ公園作ってるわ。寒いね今日ね。
着だね。寒いね。あの渋谷にあるアキラのさ看板ってまだあんのかな、道路工事現場のアキラの看板って。あそこでなんか撮りたいなっていうのあるんだよね。遊具着いた。遊具ついたよ。さてどこにセッティングしようかな。いい。うわ、降ってきた。マジか。まずあのくるくるから撮ろうか。くるくるから撮っていい。くるくるからどうやって撮ろうかな。電波ある？電波ある？大丈夫？電波ある？見えてるかな？見えとる？大丈夫？
今から撮影します。撮影します。行きます。
地味だろ。使えるかな、これ。いい年して何やってんだよな。ただの不審者の映像にしかなってないんだけど不審者が遊具で遊んでる動画になってんだけど これやばいよ。ただ不審者がひたすら遊具を遊んでる動画だよこれ。ノーポジブーハーいらっしゃい。これひどいよ。通報レベルだよね。見ててよ。ほら。ひどいでしょ。ひどくない？なんだこの映像っていう。アート性皆無だ。もっと芸術的なのが撮りたいんや、私は。こんなんじゃないんだ、俺が撮りたいの。雨降ってきた、雨降ってきた。子供とかそうだね、小さい子供とかわーみたいな絵だったらいいんだけどね、まあ、こうなるよね。乗って撮るのも考えたんだけど、俺の運動神経的にカメラがぶっ壊れるだけだと思う。次ブランコ行ってみます。
なんか違うな。センスねえのかな俺。なんか違えな。下手だな。いや、それのね、どことなく哀愁漂うっていうその表現って難しいんだよ、意外と。そういうのって、うん、今度あれだな、お水を出す動画撮るわ。テーマ公園、お水をアップで、それでいこう。公園の PV 作ってるから。次
今のはいい絵だったな。あとは、まあ、何だろう、どうしようかな。このままだと公園とバドンになっちゃうな。どうしよう、公園って難しいな。水飲み場需要高いね、意外とね。ちょいちょい良くなってきたよ。いい絵が撮れてきたよ。ブランコもっとうまく撮りてえな。ブランコをうまく撮りたい。いい絵撮れてるよ。まあまあいい絵撮れてる。やっぱね、水がいいね、すごく。まあまあいい絵撮れてるね。いい感じだね。あとなんかもう一個かっこいい絵が撮りたいな。
タバコ吸いたくなってきた。タバコ吸いたくなってきた。はい、公演終わり。次どこ行く？次。公演と和道くん終わり。監督、次のシーンの指示ください。次のシーン。どんな絵が欲しいっすか？どんな絵撮りに行きましょう。どこ行く？次何行く？車でも撮る。公演終わり。次は煙草に火をつけしっぽり吸う映像。それ部屋の中だな。煙草置いてきちゃったから。家の中で撮影するか。ちょっとね、今日ね、覚えたての技術を使ったからね、楽しみだね。多分ね、普段よりも撮ってるのをね、いい映像になるはずなんだ、俺の予想。普段よりもかっこよく撮れるはず。俺の予想ね。てか雨止むんかい。なんで俺の撮影終わった瞬間に雨が止むの。こういうのすげえ悲しくなるんだけど。タバコ持ってきてないんだよね。なんかね、あのね、世界の切り取り方だから、本当に面白いよ。普段見てるものがね、綺麗だったりするの、意外と。いや、子供の目線になったりできるから、まあ、そのアングルを探さないといけないんだけど。タバコ置いてきちゃったね。まあまあ、ちょっとブランコをもっとうまく演出したかったけど、フェラーリだ。やっぱ宗教法人って儲かるんだな。フェラーリだよ、奥に。フェラーリ。宗教法人って儲かんだな。一斉情報会。すげえな、フェラーリ止まってるよ。フェラーリ。大丈夫だよ。東京はね、新宿はね、外国人カメラマン多いし、カメラ持ってる人がすげえ多いから。うわ、廃墟だ。うわ、廃墟がある中に。いや、どんなね、意外とね、そういう感じじゃない。テクニカル、すごく。要はね、演出とかなんだよ、テクニックなの。要は意外と動画って無機質だよ。
だからね、重要なのはセリフだったりとか表情とかの役者の演技とかに問われてくるの。そうなってくると、あ、ここ撮りたいんだよな、ここの道路撮ろうかな、ここの道路すげえ好きなんだよ俺、この狭い路地、ここいいじゃん、ここ絵になるんだよな、今度撮ろう。なんか沖縄とか行きたくなるよね、本当にこういう風になってくると。もうどこにフォーカス当てても最高だから。そう、技術なの。だからどちらかっていうとね、あのリスナーさんが普通に、俺もそうだったんだけど、気になるところってね、演技とか脚本なんだよ。で、俺がね興味が湧くところがね、裏方のところなの。だからね、そこにギャップは感じるね。いや、わかるよわかるよっていう、脚本とか演技でしょっていう、俺がね今習得したい技術そこじゃないんだよ。むしろ配信者だから、そこは結構上手い方だと思うのよ。そこじゃないんだよ。うわ、誰も見たこともない映像が撮りたいんですよ僕は。カメラじゃないと物理的にこのアングルにならないっていうのがいくつかあるんだよね。普通の私生活やってたらこのアングルにならないっていうさ。ただいま。どうした？じゃあ今撮ったの見てみよう。表示してみよう。うまく撮れてるかな。ただ今、いや、ワンルームだよ。ワンルーム。綺麗に撮れてる。あ、綺麗に撮れてる撮れてる。よかったよかった。すごい綺麗に撮れてる。いや、収納、いや、収納もクソもないよ。なんだろう。え、俺の部屋？ちょっと待って。こんな感じ。部屋狭いからこんな感じ。ここに本棚があって、ここにソファーがあって、ここにパソコンがあって、でこっち側から見ると向こうが本棚で、本棚でっていう、こんな感じかな。すっごい狭いの分かる。こんな感じ。本棚だらけ、天井まで。ベッドは、この裏。今、のんちゃん寝てるけど、ここ。のんちゃん、ベッド。
いや、これが本棚ね。これが本棚をこう横切るとベッド。広くないよ。どうしてこの部屋広いと思った。体傾けないと通路遮れないんだよ。広くない。綺麗に撮れてるわ、でも。いい感じに撮れてる。6畳ぐらいだよ。広いって、だって、じゃあ分かった。狭さ見せるよ。待ってて。これでも広いって言うかな。こんな感じだよ。広いと思う。で、後ろにベッドがあるだけだよ、こっち側に。広いと思う、これ。すげえ狭くない？すげえ狭くない？そこ玄関だよ。広いか？これ。広く感じる？めちゃくちゃ狭いけど。そう。収納家賃6万。ここは俺の秘密基地だね。今撮った映像を見る。さっきアドバイスもらって撮った映像、これ。西新宿。いいね、ありがとう。アイテムありがとう。こんな音か。あと意外と良かった水だね。この辺良かったかな、うん、これとかすごいいいね、うん、あとなんだろう、ブランコはこんな感じかな、うん、これは失敗だな。ちょっとカメラアングルが間違ってるね。ブランコは多分使わない、お蔵入り、うん、水道とか綺麗に撮れてる。これとかさ、ヤンキーとかが喧嘩でボコされた後にさ、こういうシーン差し込んだ後、いてててててみたいなシーン、もうやんちゃなんだからダメダメじゃないっていうシーンの前段階だよね。前段階に女の子がハンカチーフを水道でハンケチーフを水道で洗うシーンに使えますよ。いいね、ありがとう。もう何やってんのよっていうセリフを入れて、うるせえよ、お前には関係ないだろう、バカなんだからっていうシーンに使える。練習ですよ、練習。今からコーディング作業やろう。たくさんいいね、ありがとうございます。本当だね、みんなありがとう。で、こっからこれをカラーコーディングするんですけれども、ソフト立ち上げますか。そう、ハンケチーフ。
思い出のハンケチーフ。はいはい、帰ってきたよ。パソコン欲しい。自主制作、あ、そうなの？マータン、あ、マジだ。もしよかったら一回お茶でもしたいですね。東京だったら一回情報交換したいですね。マータン、僕も今映画作ってんすよ。え、会おうよ。新宿来れる？お茶でもしようよ。1,2 時間。なんか手伝えることあったら言って。撮影で手伝えることがあったら。全然やるから。編集画面見せようか。せっかくだから。この辺がいいんだけど、三脚ここに立てるのは無理だな。あ、いいよ、お手伝うよ、全然。何を手伝えばいい？何を手伝えばいい？ソフトダヴィンチリゾルブですね。ダヴィンチリゾルブ。カラーグレーディングやります。今からカラーグレーディングっていう作業を。俺の LINE に連絡ちょうだい。聞いたことない？ハリウッドの映像とかで使われてるやつですね。映画制作ソフトです。今流行りのソフトですね。ブラックマジックっていうその映画用のカメラを作ってる会社が買収してやってるソフト、うん、俺はこれを使ってますね。今からカラーコーディングっていう作業をやります。当てていきますね。監督はマータンじゃないの？メンバーとカメラマンは決まってるんだ。俺ができるのは何でも言ってもらえれば何でもやるよ俺、うん、何でもやるよ。ダヴィンチで今からね S ログで撮った画像なんで、ラットを当てる作業ですね。
ダヴィンチいいソフトだね。よし、カラーコーディング、ノードを当てて、ノードを当てて、ソニー、これが変化。アドビプレミアか。これがね、今勉強して実践的にやってることなんだけど、これわかる？見えてる？これが撮影状態のデータ。これにラットを当てるとこういう風にできるの。全然違うでしょ、印象が。だから素材の時に眠たい感じなんだけど、それがラットを当てるとこうなるの。すごいでしょ。これがカラーグレーディングっていう作業。これ再生するとこうなる。これがラットね。ほら。よいしょ。これでラット当てた段階で、まだ微調整してないけど、こういう画像になります。使わがいいかな。色合いが綺麗になってるでしょ。分かりる、うん、OK。 これがラットですね。カラーグレーディングっていう作業ですね。で、ここから追い込みます。これは24フレームですね。素材24フレーム、映画の企画ですね。で、ここにラットを当てて、ラット当てる前にノードを切ろう、一回。ラットを当てる前にグレーディング、シネマカメラ何買うんすか？シネカメラ何買うんすか？シリアルモードをついても、暗部が強調されるな、うん、キャノン買うんだ。
え、マータンって新宿近くなかったっけ、遠かったっけ。マータン遠い。マジで一回会いません。だからあれでしょ、なんだっけ、緑さん、暗黒相撲の時だっけ。じゃあふわりカフェの時か。暗黒相撲じゃなくてふわりカフェかな。ふわりカフェだ。ゴロリさんがあれだ、筋肉少女隊を歌ってた時かな。多分それだと思うんだけど。うん。あー、はいはいはい。もう何年前ですかね、5年前。もうこんな感じですね、今。こんな感じ。ちょっと伝わりづらいな。やっぱキャプチャーしたいな、本当に。こんな感じになりました。で、今覚えたのが、色相 VS 色相っていう技を覚えて、例えば、ここの赤あるじゃん。ここの赤。ここの赤を、僕が覚えたやつは、いきますよ。あれ、緑になったり。ちょっと失敗しました。ごめんなさい。赤。この辺かな？この辺を、これかな？あ、ちょっとうまくいってないな。ここの赤を抽出したいけど赤がない。ここかな。ほいな。この赤を、うん、違うな。難しいんだよねこれ。黄色でいこうか。ここの黄色、これを、わかる？黄色の色変わるのわかる？ほら、こういう技覚えてますね今。黄色の色味を強く出したい時とか、オレンジっぽく。要は、あ、ここの配色、わかる？ほら、色変わってるでしょ？こういう、ピンポイントの色を変えるっていう技法が、例えば俺の黒い服を、あ、服は難しいかな。こういうね、技術をやってますね。服の色は難しいか。例えばこの葉っぱ、この葉っぱを、この葉っぱを、あ、葉っぱだけは抽出難しいか。まあこういうね、勉強をしてますね。黄色はね、多分この中で一番抜けてる色だから出しやすいんだろうけど、うん、こんなことをやっちょりますよ。さて、次のシーン行ってみますか。次のシーンは何行こうかな。え、マータン何？映画はインディーで作ってんの？インディー？次はどのシーン行こうかな。このシーン行こうか。
いね、ありがとう、はるさん。アイテムありがとう。和道さんの YouTube に上がってる大賀の書、南の低音できそう、すげえって思った。あれは昨日、一昨日かな、一昨日撮ったやつですね。あれ一昨日撮ったやつです。で、シーン2と、ハゲたよ。おはよう。おお、たまちゃん、おはよう、久しぶり。ちとおはよう。おはよう。ねえ、久しぶりだね、元気？たまちゃん。ちさと言ったよ。うん、ちさとも久しぶりじゃん。たまちゃんも久しぶり。元気か？相変わらず配信者とパコってんの？誰とパコった？元気ないの？たまちゃん。千里とたまちゃんって言ったらね、ふわっちを代表するやりまんの配信者とやりまんのリスナーだから、二人ともパコってないの？二大やりまんだよこれ。皆さん、ふわっちご覧の100名の皆さん、千里とたまちゃんはリスナー部門最強パ、あのやりまんが千里で、たまちゃんは配信者代表やりまん。この2人やりまん、やりまん2人だからね。佐世子だから、佐世子二大やりまん、これレアだよこれ。ポーカーで言ったらね、スリーカードとかだよ。スリーカード、佐世子、結構レアだよ。
どうした？素晴らしい社会貢献活動。そうそうそう、すぐやらせてくれるからすぐやらせる。見境ないから。人はこんなに簡単にすぐさせるのだろうか。させるんです。させますとも。やらせてくれる子の方が優しい。あ、まあそれはあるよね。配信関係で俺経験人数少ないよ。経験人数全然少ない。いや聞いてないベビーだの。よいしょ。今ね編集したやつだとこんな感じ。いきます。こんな感じになりました。今の3シーン差し込んでこんな感じ。3シーンでこんな感じですね。じゃあ映画っぽい映像でしょ。ちょっと携帯挟んでるから画質は汚いけど。こんな感じですね、はい、今のところ。たくさん出たねっていうね、名言作ってるからね。いっぱい出たねだっけもうワンシーン差し込んでもいいかもな。いっぱい出たね。そうね、飢えてる男多いよね。これって労働作成シリアル労働作成して偉いと関係ないか。で赤を強調したいシャドウ、シャドウミッドと赤にする部分ミッドとあんま関係ないか。ミッドと赤に寄せてシャドウ、シャドウをオレンジ色に寄せてみよう。やりすぎた。やりすぎた。
でどうなるかな。そうだ、犯罪抑止してる。で最後に水道にしようかな。最後に水道の動画を入れると。最後に水道を、最適化に入れてみます。2と3の矛盾ちゃうかも。3シーン目で和道さん乗ってないから2と、いや逆、3シーン目で空なのは2で乗って余韻で回ってるっていう意味だから、1でカラカラって、ま、あ、そうか、1でカラカラって回してカラカラ、あ、そうか、に合ってるわ。1でカラカラって回してその余韻が回ってその後乗ってか。 OKOK、 そうだそうだ、それだね。うん、コヨーテさん合ってる。そうだ、俺がカラカラって回した余韻を次のシーンで映すってことか。それか手にかけた瞬間止めて乗ってたらいいんだよね。まあ今のカットの仕方はそうなるね。よし、じゃあ入れ替えるわ、アドバイスに。こうして、あ、間違えた、これをこうして、これをこうして、これをこうしての、これをこうするので、これを、こうすると。ちょっと待ってね、今やってみるわ。OK、 分かってきた。これこうしてこうしてこうすれば、これカット、このカットで結構印象的なカットになるかな。回して回って、で最後の瞬間、最後のシーン、ちょっと待ってね、仕上げになってるから今。ああ、なるほど。でこれでどうだ。よし、今日の動画こんな感じです。皆さん、今日作ったやつのお披露目。音楽当ててみる。今まで素材だけでやっててカラーグレーディングしかやってないけど、音楽当ててみる。今日のいきますよ、5、3、2、1、はい、え、カット間違えてんだけど、ごめん、最初カット間違えてる、なんか最終カットが俺の意図じゃないところになってる。もう一回やる。感動したっつってザルかよ早いし、ちょっと待ってね、感動した。この辺からかな。敏感すぎるわな。もう一回。
はい、もう一回上映します。はい、カット編集終わり。感じちゃった？敏感すぎるわ。いきますよ、3、2、1。これが今日撮ったやつ。これスムースフリクション当てようか。音楽当てたらどうなるかな。適当に音楽当ててみようか。配信放送音楽スムースフリクション。これ当てるとどうなる。これを当てると、音でけえな。ちょいいじりたいかな。ちょっと待ってね、もうちょい微調整だけするわ。最後のシーン、あれ、ここのシーンのシャドウを上げて、ミッドトーンを上げる、ハイライト、ハイライトはピーチ上げるか。感じかな。フェードアウトしたいけどな、フェードが分かんないから、これでいいかな。本当はもっと微調整かましたいけど、今覚えて、今持ってる技術は全部使ったっていう感じがこれかな。よいしょ。
な感じかな。これで、これで出力してみようか。これでちょっと YouTube にアップしたいと思います。YouTube、カメラの動きをつけらんないのがちょっと残念だね、今ある機材だと。カメラの動きがね、もっとできるようになると面白いんだけど。カメラは動かせないんですよ、僕が今三脚で固定なんで。カメラに動きがつくとまた味が出る。ジンバルカスタビライザー、ジンバル買おうと思ってんだけど、まず動画のこっちからかなと思って、うん、ねえ、ジンバルあったらドリーとか使えるもんね。ドリーはかっこいいよね。今は三脚が欲しいね。ジンバルいいな、羨ましいな。え、結局マータンどうすればいいの？俺何をすればいいの？連絡待ってればいいの？その撮影手伝ってほしいって言われたのは。なんか これやってほしいっていうのある？なんかあればどうすればいいの？ほんと手伝うよ全然。カラーチェッカー入れてない。そこまでかっちりやってない。映画の撮影の時はカラーチェッカー入れるけど、そこまでやんないやんない。一人。脚本は俺センスない。脚本はセンスない。脚本は、他に頼んだ方がいいと思う。脚本は俺も苦戦してるから。だって自分で映画撮ってて脚本で苦戦してんだもん。無理無理無理。脚本むずいよね。これを iMovie に取り込んで放送やろうかな。完成したかな。いけるかな。できた、できたかな。ちょっと高画質で見てみましょう。できてる、できてる。脚本かね。じゃあ行きます。今日作った動画です。大画面で行きましょう。あれ。綺麗に撮れてるね。終わり。 YouTube にあげます。ありがとう。公園、ママだったっけ、公園で撮ってみようっつった。よかったね。
チューバーあげます。まあまあパッて取った割にはいいんじゃない。パッて取った割には。はい、YouTube にあげる驚きの突破劇がそこにある。ザ・突破ファイル。いいんじゃないかな。いいんじゃない。
ツイッターに送るか。ツイッターに共有しよう。ツイッターいいんじゃないかな。あとはあれだな、動画のエフェクトを覚えないとダメだな。動画のエフェクト作った作品はあの Twitter と YouTube に公開したんで、ぜひ見てみてください。確かにシーン入れ替えたの良かったな。何撮ろっかな。あとはやっぱりセリフ入れていったりとか、そういうのがこう重要になっていくかな。いや楽しかったよみんな。じゃあ皆さんありがとうございます。動画の方 YouTube に上げてあるんで、 Twitter か YouTube 見ていただけると嬉しいです。フォローよろしくお願いします。それじゃあみんなお疲れ様。チャンネル登録とフォローとよろしくお願いします。お疲れ様でした。風船ありがとう、くもも。